伝えたかった。はい、こんにちは、和歌山モン TV の伊藤です。今日は和古座川町にある日向川集落跡に行ってみたいと思います。一枚岩と隣接しているどんどろの森の奥にあるということなんで、ちょっと山登りも兼ねてますんで気合い入れていこうと思います。はい、どんどろの森到着です。こちら一枚岩ですね。すごいな、ずっと上まで一枚岩です。これ一枚岩触れるんですよね。はい、一枚岩触ってみます。あー、なんか苔ザラザラしてますね。そんなに硬くもないかな、尖ってないというか。こちらの川を上流まで上がっていくと日向川という廃村あるらしいんで行ってみます。熊対策用にねスプレー買ったんですけど、これね2000円ぐらいしたんですけどね、何秒持つんだ一瞬でなくなりそうですけどね、これね。まあないよりマシということで。はい、続いて今回から登山靴も新たに購入しました。この前古代集落に行った時にいろいろ苦労したのでちょっと高かったんですけど買ってみました。あそこ見に行ってみようか。この橋を渡れるから。この橋ごっついんでね、行けそう。石橋を叩いて渡る。ああ、これは何かな、木でできてんのかな。あ、木の鹿ですね。もうちょっと焼き跡つけてて腐りにくくなっております。いやー、桜かな、この木は。
ちょうど何の時期でもないけどね。さあ、順路に戻って。うん。また周辺案内図。さっきと同じかな。ああ、日向川池。うん。この日向っていうとこですかね。ここね。現在地は？現在地わからんな。しかし今日は暑いな。あそこにトイレがありますね。これ何の骨かな。猿っぽい剣士だよね。生えたかったな。なんか倉庫っす。え？あれ？向こうだったかな？めっちゃ足跡。これはね、でかそうな足跡っすね。こっちが順路かな。ん？なんか向こうの方が石垣。いや、こっちも。はいはい。なんか踏み鳴らしたような跡があるんで、こっちかな。いやー、ちょっと小さい滝が。こっちがどうも道やな。石が汚れるぞ。いやー、靴のフィット感のおかげでかなり助かってますよ、これ。うわ、なんか陶器が割れたん散らばってますね。いや、お地蔵さんが、いや、お邪魔します。ちょっと道なくなってきましたね。おー、これ、この木、すごい。こっからここ。もうね、根っこから抜けてますけど。なんかいっぱい足跡。これ人間の足跡か。ここで行き止まり。いやー、行き止まりやな。うわ、魚。ちょっとこっちからはもう行けないですね。あっち石垣あるんですけど。うわぁ、結構川水あんな。いや、でもここ渡らないでよ、まだ。行かれへんちゅうことか。ちょっと待ってよ。飛び越えられへんな。もうここしかないですね。ここしかも降りるとこあるし、なんか。村人もここ渡ってたんでしょうね。橋あったんかな。
いやー、これ嫌やな。おコケでも滑りませんでしたね。よっしゃ。帰りに川増水してたらどうしようってやつです。ここはまあ第一になってるから、家屋だったような気がしますね。ここね。ここもずっと石垣がね、もう平地にはなってないんで。お、これはなんかイノシシが掘った跡。さあ、また道が途切れてきました。いやー、もう道ないな。どうしようかな。ここで終わり。いや、待ってよ。あっこからまた道になってんのか。こっち渡れたとしても、向こうが石垣でちょっと渡れんな。渡るとしたらあっちから。この辺、ズボッと行きそう。よいしょ。結構長いきついな、なんかこれ。帰りが大変だ。おお、危ねえ、危ねえ。やばいな、これ暗なったらもう石見えんから渡れないですね。ちなみに今5時です。ああ、これあれやな、クマもおんねやん。やっぱり一回でも、ここ。もう無理やん、これ。また向こう渡らんの。こう来れたんか。渡ったんが失敗だった。最悪やん。ここが一番安全っすよ。何回かは渡るんや。これもでかいけど石垣やな、多分。なんか可愛い魚泳いでんな。うわー、これ大木やけど根っこから取れてこんなにかぶさってますね。結構な石垣見えてきましたね。ここらデコボコやな。結構掘り返されてるあれですね、この石垣。いや、ここらももうすでに住居あったと思いますよ。こんだけ平らにしてたらね。おお、向こう側も。これ、ちょっとあれか。堤防にしてたんか。ここと、向かい側。川幅狭いですからね。雨降ったらなんとも。水道来てたんだな。おう、あ、この上なんか石垣三段ですね。か、お墓ありますね。見えるかな。やっぱ住んでたという証拠が。もう一山ってたかなって滝になってんの。
ちょっと緩やかな滝に、うわここはもう沼地化してますね。ここ沼や、沼でも、まあ雨の水溜まったっていうところですかね。もう結構立派な滝や。よいしょ。おう。いやー結構高いんですよ。怖い。崩れそうやし。お、このトンボ。このトンボ。すごいな、逃げへんじゃん。うわ、近い。結構泳ぎそうですね、滝すごい。あ、ここは橋になってますね。向こう岸にも三段の石段があります。こちらもないんかな。もうちょっと行ってみようか。昔はこの杉の木がなかったでしょうね。いた。湿地やな。建物はもうちょっと残ってる可能性低いな。基礎もないですからね。昔すぎて、基礎のコンクリとかもないんかな。あ、これも堤防ですね。包みというか。あ、ここで終わりかな。お、包みこんなコンクリっぽいけど、これも石か。いやー、ここでまあ住居の最後っぽいですね。向こう側にあったかもしれない。で、一応堤防が終わってるというか、こちらで堤防の端っこということです。あとはもう天然に任せる堤防というか山肌。さっきの墓ちょっと見てみようか。この辺石やん、川底。滝の灰とかみたいに石のところあるんですね。なんかこのエリアだけものすごい草生えてるな。こちらお墓。いや、お地蔵さんと、あ、お邪魔してます。あ、結構奥にもあるな。なんでこっち向いてんのやろ。道士と道場。紳士か。こっちはお墓ないっす。時代だけ。この辺道じゃない。お、なんか。穴が危ないな、これ。トイレ跡かな。やばいね、ちょっと暗くなってきたよ。崩れて道なくなってるけど、前は道だったんですね、この辺に。さあ、こっからはもう道ないわ。ここだけ川渡らない道ですね。おっ。あっ。とっ。おっと、いや、いけた。もう一回渡らんのよ、やっぱり。難しい。どう渡るか。よし、ここや。ここ。うわ、グラグラ。グラグラじゃないか。
やばいな。ここ。ここもちょっとグラッと変える。こけるわけにはいかんの。よし。また。橋ないと、ちょっと、パイソンになっても仕方ないな。まあ、昔は橋あったんでしょうね。多分。ここまた池になってます。あっちはあっち行くんですよ。絶対だから、川渡りルート取らないと。ダメなんだよね。厳しい。